はいどうも B 賞です、今日は新作ホットトイズのバズ・ライトイヤーの情報が発表されたので、フィギュアのプレビューと予約情報を紹介していきます。普段このチャンネルではホットトイズのレビューだったりカスタム動画を投稿しているので、興味ある方はぜひチャンネル登録をお願いします。はい、ということで、これまでねトイストーリーのキャラクターとして登場してたこのキャラクターなんですけど、国内では7月1日に公開の映画バズ・ライトイヤーで、このキャラクターのオリジンストーリーが描かれるということで、今回ホットトイズからね6分の1スケールのフィギュアが登場します。映画館でこの映画の予告見た時にね、めちゃめちゃ面白そうだなと思いましたし、ピクサーの絵とか物語自体僕も好きなものが多いので、映画の公開かなり楽しみにしてます。ということで、本題、まずはフィギュアのプレビューですね。まずこのフィギュアでは通常版とデラックス版の2パターンで今回発売されます。今回デラックス版に付属するボーナスアクセサリーについてはジェットパック、猫型ロボットのソックス、そしてソックスのコンピューターが付属します。ジェットパックは2種類のウィングパーツが取り付け可能となっていて、それぞれ羽が展開した状態と収納した状態を再現することができるようですね。正直ね、このジェットパックとウィングについてはデラックス版だけでなくて通常版にも付属してほしかったですね。バズといえばこの翼という風にも個人的にはちょっと思っているので、その点はねデラックス版にしか付いてないというような点は少し残念に思いました。ただそんなことを除いてもこのフィギュア自体ねとてもかっこいいと思うんですよね。これまでいろんなメーカーからおもちゃだったりフィギュアとして商品化されてきたと思うんですけど、さすがホットトイズだなというふうに感じるポイントがたくさんあるので、一つ一つ紹介していこうと思います。一つ目、まずはヘッドについてなんですけど、特に眼球ギミックについてですね。ヘッド自体は一つだけ付属しているんですけど、その一つのヘッドに眼球可動ギミックがあるんですよね。このギミックがあることによって目線を変えることができるので、様々な表情を楽しむことができそうです。で、この眼球可動ギミックについてはちょっと僕個人的にいつも思うことがあるんですけど、なんでマーベルのフィギュアにはこのギミックないのかすごい気になるし不思議なんですよね。このチャンネルでも過去にプレビュー動画を出しているバットマンのフィギュアだったりスター・ウォーズシリーズだと割と高い確率で素顔ヘッドに眼球可動のギミックがついていたりするんですけど、それだけでもね、かなり魅力的だなというふうには思うんですけど、マーベルのホットトイズシリーズだとその眼球可動のギミックっていうものがほぼないんですよね。マーベルの作品だから不可能ということはないと思いますし、可動のギミックがあればそれだけでもさらにねいいフィギュアになると思うので、ぜひね今後マーベル作品のフィギュアにもこの眼球可動ギミック搭載してもらえたらなとかなり強く願ってますね。ちょっと話がそれちゃったので、本題に戻るんですけど、このバズの表情もねかなりかっこいいし可愛い表情でいいですよね。質感とかはねさすがに人間のものではないかなというふうにも思うんですけど、顔の色とかも割といい感じに塗装が施されていますし、このね顔の形、顎の大きさとか顎の真ん中が割れてる感じもかなり可愛いですよね。アニメーション映画ではあるんですけど、かなりうまく再現されてるんじゃないかなと思いました。そして2つ目の注目ポイントはアーマーの造形ですね。映画自体アニメではあるんですけど、オリジンストーリーということもあってね、おもちゃっぽいような絵ではなくて割と実写に近いような印象もありますし、アーマーの質感とかを見てもねウェザリングのペイントが施されていたりとか、かなりリアリティ感を追求しているようなデザイン造形になってるなと思いました。そしてこのフィギュアね可動域も割と広そうなんですよね。肩周りについては360度回るようなボールジョイントになっているようで、天に拳を突き上げるようなポージングもできていますし、下半身のね股関節周りに関しては全くおもちゃっぽさがないような造形がねすごいなと思いました。関節がシームレスな造形なので、本当にスーツを着ているような見た目になっていて、これについてもおもちゃっぽく見えないポイントの一つかなと思いますね。で他の付属品についてもかなりクオリティ高くて、まず半球状のヘルメット、透明なものなんですけど、このヘルメットは着脱が可能だったりとか、あとは左腕の通信機器など本当に細部に至るまでね精巧に仕上げられてるなと感じました。武器としてはレーザーブレード DX というようなちょっと中二病っぽい名前でもあるんですけど、そういった武器だったりレーザーガン、右前腕部には装着可能なブラスターキャノンが付属していて、こういったところでもねプレイバリュー豊富そうなフィギュアで楽しそうだなと思いますね。そしてボーナスアクセサリーとして付属するソックスについても、手足首が動かすことができそうなので、一緒に飾ってあげることで可愛さも増すのかなと思いました。そして台座の面にはスーツがデザインされていて、フレキシブルアームなのでポージングとかもかなり自由にディスプレイできるのかなと思いますね。で、サイズは全長30センチということで、よくある6分の1スケールのホットトイズと同じようなサイズ感となっています。ただ横幅もちょっと大きめだと思うので、一回りくらいは大きく感じるのかなとも思いました。
でここまでねこのフィギュアのいいところをたくさん喋ってきたんですけど、一つ欲を言うのであれば喋るギミックを搭載してほしかったなと思いましたね。このキャラクター英語版だと、声優がね我らがキャプテンアメリカのクリス・エヴァンスが演じているということで、その声で発せられる無限の彼方へさあ行くぞのセリフがねホットトイズから発せられる様子を聞きたかったかなというような気持ちもありますし、トイストーリーに登場するバズにはねそういう発声ギミックがあった気もするので、それが今回ホットトイズのフィギュアにもついていればかなりね面白かったかなと思いました。ちょっと版権とかねいろいろと著作権の関係とかあるのかもしれないんですけど、その点は少し残念に思いましたね。はい、続いて発売時期と価格についてです。今回はすでに国内で予約が開始されているトイサピエンスと育ちトイズの情報をそれぞれ紹介していきます。どちらのサイトでも通常版デラックス版の発売で、トイサピエンスでは通常版の予約価格が43,200円、発売後は48,000円という風になっていて、デラックス版では予約価格が46,800円、発売後は52,000円となっていました。これら通常版デラックス版どちらも発売時期については2023年の11月頃となっています。そして育ちトイズでは通常版が38,640円、デラックス版は42,000円という風になっていて、発売時期はどちらも2024年の3月となっていました。おそらくね過去に発売されたバズのフィギュアの中でも、金額的にはね最高額の分類になるんじゃないかなと思うんですけど、もちろんクオリティも高そうですし、今回武器だったりとか付属品もかなり豊富なので、仕方ないかなというか、別に許容範囲内の価格なのかなと感じましたね。そして発売時期については、各種サイトでかなりばらつきがあるんですけど、予想通りであれば早くて1年半後ぐらいの発売になると思います。最近だとホトトイズの商品もかなりの量発表されてますし、発売前後する心配もあるんですけど、気長に楽しみにフィギュアの発売待ちたいと思います。そしてここまで話してきて、このフィギュア買う買わないかどちらかというようなことについてなんですけど、このフィギュアねすでに予約しました僕自身が今回予約したというわけではないんですけど、僕の彼女が気になっていたみたいで、ありがたいことにね予約してくれたので、発売されたらこのチャンネルでもレビュー動画等を出すので、ぜひ気になる方はねチャンネル登録していただいて、それまで待ってくれると嬉しいです。で、僕もこのフィギュア結構気になっていたので、ちょっとねラッキーというか、嬉しいサプライズ的な感じで良かったですね。本当に発売楽しみなフィギュアなので気長に待ちたいと思います。ということで今日は新作ホットトイズバズライトイヤーの情報を紹介しました。ホットトイズのフィギュアとして登場するので、過去にね発売されたバズ関連のおもちゃフィギュアの中でも、別格のフィギュアになることは間違いないんじゃないかなと思いますし、現在発表されているプロトタイプを見る限りでもかなり期待していいフィギュアなんじゃないかなと思いますね。映画の方も今作ではバズのオリジンストーリーが描かれるんですけど、今後この映画をきっかけにウッディとかそれ以外のトイストーリーのキャラクターについてもね展開していってくれたら嬉しいなと思いますね。フィギュアに関しても、個人的にはジェットパックなどがついているデラックス版をおすすめしているんですけど、通常版でも武器の付属品とかはねかなり豊富に付属しているので、ぜひ購入してみてはいかがでしょうか。概要欄の方に各種予約サイトの URL を貼ってあるので、気になる方はそちらからさらなる詳細のチェックや予約をねしてみてくれると嬉しいです。はい、そしてこの動画いいなと思った方はね、ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。あと少しで1000人なので、ぜひねフィギュアに興味のある方登録してくれると嬉しいです。あと概要欄の下の方に僕の Twitter や Instagram のリンクもあるので、そちらのフォローもぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。